人が、やったことない人がやってみた編第7話、続きをやっていこうと思います。なんかよくわかんない、途中イベントをクリアしていたので、それを途中、もう一回最初の位置に戻って、現在目標地点を目指してもう一回進んでいきたいと思います。ほい。ね。娘様のいろんな遊ぶものを用意していました。よし。頑張った。はい。ここでね、人と戦ってて、で、そう、この先に進んだんですよね。なんかよくわからないけど。そしたら、帰ってくるの大変なことになったっていう感じでした。あ、いや、あれはもう、ね、関係ないルートなんで、放置しましょう。アイテムを拾いながら。ソ連邦英雄金星章だわ。英雄的行為に報いる最高の栄誉勲章。そうなんグラグの将校のものかしら。なんか死体がありますね。発酵化した死体。で、またここにもアイテムがあって、あ、ロシア語これレベル3になったんちゃう？さっきのね、ここにもソ連のプレートがある。ではうっかりコメントをね表示する機能をつけ忘れていたんで、何喋ってたかいやまあいいや、つけ忘れてたっていうことで足りなかったですね。で、ここを滑るんですよ。あれですね。なんかあるんかと思ったけど、そんななんもなさそうだ。いや、上になんか物はいっぱい置いてあるな。よいしょ。もう50取ろうかな。燃やしてみたら隣がなったらいけんかな。いけ、ダメージ食らった。なるほど。このゲーム、燃やすとそういう風なことも起きるんですね。ダメージ食らいすぎてるとさすがに自動回復してへんのかな。なんとなく気持ち自動回復してそうですね。元のルートに戻るためにもう一度また同じルートに戻らなかった。
上からこっちに降りてくれるんで、最後は多分脱出してくるのかな、ノリとしては。やべ。危なかった。見切りが甘かった。よし。何回このルート登るんやろな。服装はあれですね。お、なんか変な場所ある。見っけてしまったんだな。燃えるんじゃないかな。やばいやばい。あれや、爆発物とかがすっげえ強力になったんで、範囲が。そのせいでダメージ食らってる。うせえ、またダメージ食らった。ジャンプしたら壊れる。ジャンプしたら壊れる。壊れない。どうやったら釣りするんでしょうね。先上か、なんかなんかいろいろありますね。ここと、あそこは絶対つなげれるから、つないでおく。つなぐと何が起きるかって聞かれると、あ、間違った。あ、使っちゃった。なんか変な毒のリア。あの上絶対なんかあるんですよ。あれゲットしておきたい気がするな、なんか。最近的には。おお、危ないわ。すげえよな、身体能力。戻るかなったらそこですね。あれそう。羽あるだけ。ああ、一応金貨があった。ここで。で、ここと。ここは間違った。外した。つないでおけば。なんか謎のエリアでアイテムゲット弾薬でしたね。結構ありがたい。で、またね、こう戻ってきてるよね。これ燃やしてたらいろいろと、なんだろう、楽しそうな。燃やすんで、ちょっとどっかでアイテムゲットしたらどんどん燃やしていきましょうか。うん。よし。何回同じ場所行くな。こっちから移動できたりせえへん。いつも。上に登って。いけるんだ。ああ、無理なんか。いけるかな思ったんだけど、そんな甘くはないか。そこをわざわざ移動してきたと実は、なんか置いてあるしな。出るんじゃん。いけな。そういう移動は許してくれないね。なんかしれっとダメージを食らったな。プレイがどんどん雑になってきた。行きましょうね。アイテムがしてるので。そういや、なんか、どっかの
から飛び降りた結果ダイナミックがおお、スイングバイかっこいい。邪魔なんで引き上げしてジャンプしてっていうことでしょうね。この不穏な音が鳴りましたね。がっつり下には何もよし、強いな。絶対に後ろに飛んでしまうな、あんなやったら。あ、木の棒プレイヤーが作りますね。なんかいろいろ入ってる箱。上に登る先がここ。おい、大当たりだ。いろんな埋蔵品がある。ソ連の機密情報の記述と一致すめっるぞ。ちゃここから遺跡へ突破していったんだぞ。脱獄者の痕跡はあったか。さあ、それらしきものはないが、たった今下の捜索チームとの連絡が切れた。了解。前方のチームに無線を入れて用心するよう伝える。何か動きはあるか。いや、なんかここからは反対がよく見える。何か見えたら報告する。どうぞ。はい。何か見えたらね。ああ、落ちちゃった。下へ落ちちゃったよ。消えてるし。何かあったら報告するって言ってたから何もなかったという。なんかここ面白そうやな。絶対いろいろあれやろ。まあ、上に乗りましょうか、線路。いやいや、ちょっと、びっくりした。死ぬ気かっていう動画通してしまった。まず上に行って、スタートって左に行って、あ、つかって横から行けてるやん。降りて、アイテムをゲットして、あ、まあ、さすがにあそこから行ける。はい。サブマシンガンや。マジサブマシンガンで最高や。はい。はい。え、嘘。援護射撃を頼む。気はペイで。でもグレネードそこから飛ばんでしまうんだろう。投げるもんね。あった投げる。ま
武器使おうかな。ちょっと痛い。あ、やべ。投げられない。あ、死んじゃう。あ、ヌガの方が良かったか。オーバーキル気味でしたね。アイテムがもったいない。全然取得しきれない。あそこ人死んでるからやっぱりアイテムの数やからこっちを置いて、でこことここはつなげれるからつなげておきましょう。ね、いずれ使うかもしれない。いや近くにこれだけあるんですよね。多分この真下にレリックがあるんだけど、あれは結局切り抜けたらないわ。メインルートをさっさと進める。玉くれ。あ、いいね。いいね。素晴らしい。商品いっぱいくれました。あ、これ上を落としたんです。絶対爆発するよね。なるほど。ちょっと怖いのでやりたくないけど。っていうことは可能だったね。全然やる。あれ死んでる。やった覚えはないんでやっちまった。ついに預言者の祝福を授かりし寺院が赤軍の奴らに見つかった。奴らは通常の作業を中断して我々の祖先が残した財宝を奪い始めた。ダイナマイト種準備が整った。熱い高速してる。上にもなんか道ある。いや、はい。アイテム落ちすぎててもう何も持ってない状態が先から続いてね。結構ね、いろいろ持てるようなインベントリの量自体は増やしたんですけど、それでもなんかあそこ何があるの？ストロングボックスがある。あ？いや、これ関係ないか。油か。あとはエリックある。燃やしたい。燃や
やばいことになった。や彼が情ばすぎる。報をリークしていることを個人的にあちここち調べ回ってデータを取っていたら通信スレッドを発見した。俺に関する情報だ。さらには俺がこのスレッドを発見することもお見通しだったようだ。俺が情報を漏らしていることにセキュリティの責任者が気づいている。最初からバレていたに違いない。分かっていて泳がされたんだ。最後に俺がどうするか見るために。残念。むしろ隠し持った。これでアップが変わる。無視して先にする。なあ、聞こえるか。私は身動きが取れない。君はジェイコブジェイコブ。ジェイコブも死にかけてた。もう中にいるわ。運が良ければあっけないもんだが。活動記録を見せろ。金庫のことが書かれてたよ。積み荷目録によると、ソ連人は貴重な埋蔵金をこの金庫に保管してたらしい。開けようぜ。溶接装置はあるか。よし、他の奴らは何も触るな。見つけた埋蔵品は全て記録しろ。全部鉱山から出てきたもの。ああ、最後の報告書によると、発掘現場を見つけてすぐに作業は中止。その混乱に乗じて暴動が起きたに違いない。だいぶ古そうだ。文字もロシア語じゃない。どこの国なの。ギリシャとモンゴルのが混在してるな。はい、全員ただの着超刺激。あれいなくね。バンしちゃった。この人数を把握する前に一撃倒してしまった。ちょっとあまりにも鼻先ができすぎて困ってる。逆にちょっと半分は見ながらプレイしましょう。ここは今を燃やしているということでしょう。すげえ、はい、もう来る。いっぱいいっぱい。いやいやいや。しれっと弓で顔出てしまった。あ、やべ。4個があってついいやいやいや、意外になかったから。場所ごと燃え尽きるぞ。あぶり出せ。燃えてる燃えてる。ヘッドショットや。見えてなかったけどな。
中で火炎瓶持ちながらモート持ちながら戦うってやばいよ。死ぬまんまで。相手がしっかりとって補充しながらモロトフも絶対自分の手元燃えてるわ。おおマジでモロトフ持ち続けてるしこの店。ヘッドショットを狙ってやるよ。たった今死にした。殺せ。すぐに。了解です。よがれ。囲い込むんだ。めんどくさそう。ちょっと待って。お前らが自分らでやったんやろ。なんでこちとら別にそういう敵だろうっていうのを目に見る。としては相手のさえあとはできりゃ、まあ、明らか強そうな敵でしたけど、なんとなく戦い方するの分かりましたからね、あれだったら。びっくりしたね。おお、かっこいい。ジェイコブやっぱ強いな。今や助け合うのがお約束だな。ありがとう。すげえ強い。無事でよかった。あそこを通るの？ああ。中にはもっと敵がいる。そうなの。君が来ることはない。簡単には引き下がれないわ。私には答えが必要なの。そうならば早速行こう。そうだね。まあ早速行こうと。炭鉱。この道を行けば山を越えられる。ソ連軍がここに来て発掘を始めるまで私の仲間はここを通っていた。彼らはここで何を見つけたの？好奇心を刺激する何かだ。さらに深く掘るために機械や爆発物を使い、この辺りは多大なダメージを受けた。古い道の奥は崩れたが今は安全だ。よきや。お前安全だ。今は違うのね。トリニティは昔の発掘設備を見つけたんだ。ソ連人がやりかけたことを終わらせるつもりだ。他に通れる道はないのね。残念ながら今はそうだ。そのためにややこしいことに。どうした？予定より遅れてるの？ナプロ、ワイヤーが腐食してるが、なんとかつなげそうだ。もうちょっとだ。あいつらここを完全に潰す気かしら。ソ連人たちは昔の道をほとんど破壊した。あの機械がソニアに使えろ。トリニティが来たと。で、マジで。あ、くそ。同じルートは走ってる。よく来たな、こんなよくわからへんスカルケットかぶったりして。衣装がおかしい。ジェイコブ、ジェイコブブ、無事なの聞こえる？嫌な予感。あの制御盤に電力を。
来た時と同じ道は通れない。エレベーターを直さねえと。分かってる。今やってみてる。エレベーター直したらいいな。イネンサーで一撃で落としたいけど、ヘッドショットこいつむずいな。右に行ったやつがずっと姿見えへんまんま。うせや。援護しろ。標的発見。あれはい。まあ、3人しかいなかったはずなので。あれ近づいてきた敵が。てか、ユニアで戦うの逆にもったいないな、こうなると。あの制御盤を試してみよ動かなかったんじゃないの。う。嘘。見てこれ、今度は何？なんかあるやん。光ってたよ、今。なんだ。で、これを使って、こっちじゃない気が、いや、こっちでか。上に登れたらはい、いやいや、ちょっとよいしょ。なんかナイフやん。やっとナイフ手に入った。なんか永遠とナイフがないからこうできへんっていう項目が多かったからな。なんか、はい。殴る顔したからね。で、もう一回、落としていいんか。制御盤つく。感じや。あそこ。うわ、糸でね。引っ掛けるような。下とうっかりか。違った。なんかこれ使う場所あるよね、絶対どっかつなげるやろ。つなげるやろ思ってんけどな。つなげる場所が見当たらへん。あれないな。じゃんかな。そういうことか。さっき起こしたの。で、ここを戻して。そっち？あそこに届くようにするためにここやったんか。滑った。めっちゃ滑ってる。嘘。危ねえ。こっちか。嘘。危ねえ。めちゃくちゃやな、このルートも。まあ普通の人間いけへん。スーパーウーマンすぎるわ。遺跡の発見以降、我々はいかなる指示も受けていないため、できるだけ早急にこの声明書に対する返答をいただきたい。遺跡から回収した埋蔵品、失われた都市の一部かしら。アイテムありがたくいただく。で、罠がありますよ。大洞窟に重機を配備した。
たとえ古代の塔を破壊することになろうとも、我々は寺院とおぼしき場所への侵入路を確保する予定だ。数百点の埋蔵品が回収及び分類されたが、この間2名の警備。ちなみに今、これで、なんかいいアイテムないかなという気持ちはあったんですが。あ、やばいやばい。やばいよ。危なかった。しっかり回避したよ。また離れ離れだわ。ジェイコブにはどうか生き延びていてほしい。C3。今自分がどこにいるのか正確にはわからない。早くもこうした状況は私にとって普通になりつつある。生きるか死ぬかの戦いなのに、希望に満ちているのはなぜだろう。トリプルショット。目を疑うような遺跡が周囲に広がっている。預言者の失われた都市の一部に違いないわ。話はどこまで真実なんだろう。神秘の源が本当にここに。デッドアイ。そうそう、デッドアイやってもいいかなと思い始めた。トンハートやな。敵の銃撃及び近接攻撃によるダメージを大幅に軽減。ステルスランディング。ステルスランディングいいな。ナイフを持つ敵に向かって飛び降りた際、瞬時に敵をキープします。これもいいな。ストロングメディシン。応急処置の間ダメージ受けなくなる。めっちゃいいな。やばい、欲しい系が多いや。ステルスキル成功を少しからダメージ受けましょう。ステルスランディングいいけど、これが一番きついですね。ダメージを暗いね。非ダメージが増えるのは非常に大きい。で、ショットガンが相変わらず持ってない割にずっと作れる状態なんですよね。まあ、それやって作るのか。ショットガン用の大きいやつが作れてしまうんですよ。なんかライフルのやつが作れるから。弾薬拡張、バレルシュラル。移動時間短縮。バネのどっちも改良できるな。よし。ということで、これでね。次の前なんかレリックありますよね。この壁が預言者だわ。預言者なのこれ。コンスタンティノープルでの伝道ね。素晴らしい。すごい遺跡だわ。大変。気づかなかった。全滅させたか。スモーク弾強っ。敵全く身動き取れんまま倒せた。ざっくり敵の数なんて把握しなくても倒せてしまうというこの事実。いいねいいね、このバネが手に入るのに。何のゲームもそうだけどバネ手に入るゲーム少ないな。てかバネが手に入りにくいっていうのはいろんなゲームのこのお約束なのかな。なんかそこにあるな。
のが見えるようになったのはいいけど、ちょっと見えすぎて問題がある。あれとか次読みに行きたいけど、だいぶ先やな。まあ、またここに関していつでも来れるんで、こっちかな。はい。今もう読んでいきましょう。大作ツール。あ、何やこれ。大作ツールとかで気がする。すべての時のアップグレードレベルを新たに解除する。的なアップグレードベースキャンプになります。なんか確か、もしかしてとは思うけど、ここで今、生成したら燃える？いや、まあそんなことないと思うんだよね。ほい。これね。我ながらやってることが怖いな。何のために破壊したのかよくわからへんし。どうしよう。何としても早急にこの声明書に対する返答をいただきたい。もうか我々は物資及び増援部隊を必要と。あ、何？あれかな。なんか今爆発したことで大正解だったんだ。多分電気が通ってたのを破壊したんでしょう。そこ移動する早くならへん。他のケーブルを使ってドアを開けられるかも。前にも誰かがこのドアを通ろうとしたようね。まず一発目のとこからではない。ただやばい。これ1回しか使えない。あのトロッコを押してどかそう。はい、まあ切って、こう回して、違う？まあ一回全部巻き上げてもらって。あのトラックを裂け目に押し込む方法を考えないと。裂け目に押し込まなかった。あのトラックはドアに固定されてる。かなり重そうね。ドアを破れるかも。ああ、そういうことね。あのトラックを裂け目に押し込む方法を考えないと。なんだかん。これをそのまま。これでここまで拾ってピッて切る。はい、こういうこと。
合唱。お、まだいた。ダメージ食らいすぎやな。生きてるんだ。動き、装備しすぎた。あれここにやられたはずの敵がいなくなった。なんと開けない。一瞬やったな。アイテムは全部ゲットしてくるよ。ありがたく。装備品ありがとうね。いっぱい。美味しいよ。いい感じ、いい感じ。矢を作ってこの先に行けばいいって感じ。こっちには何もない。なんかまだこいつから取れる。何もないね。なんか上あるやん。あ、なんていうか、まあ無駄玉を倒したいなっていうのだけはよくわかった。嘘やん。ジャンプできんかった。死に方がひどいよ。嫌な死に方したな、今の。一番やってほしくない死に方。これは玉やっていい。なんか今、あった。なんかあった。いいね、いいね。なんかこのアイテム全部買った。いや、2回目。ちょっと、急ぎすぎましたね。3回目。ひどい。ララさん何回死ぬんやろみたいな感じになってる。ギリギリ。マジで9死に一生。いや、何回、9死っていうか、まあ3死やけど。3死に一生出た。ちょっと大変な場所でしたね。難しいところ。アイテム。宝石をはめ込んだ金の塚だわ。おお、かっこいいね。ビザンティンの貴族のものね。めっちゃ折れた跡があるけど。刃の方は付け根から折れてしまってるわ。戦の時にやられたのかしら。まあね。明らかにここで引っかからない。カンニングができるから全く引っかからなくなった。引っかかったさっき。同じワン引っかかったさっき。あれ矢が意外に7本引くとかマーク。危ねえ今。
不用意不用だ。言うてた。本当はあそこでスローモーションになるから、それで、ね、うまい具合にやってる話でしょうね。マジかよ、いきなり。どこや。マジ言ってんのお前、やろう。おうおう、ちょっと、俺やべやべやべ。あれ敵いなくなった。右側におるはずやな。あれ倒してる？どういうこと？あ、ね？あれか。あ、無理だってもくそうだ。お前味方殺してるからね。ちょっと戦い方変わってる方がいい。やべ、あれ、後ろや。やべやべ、後ろか。くそ、これダメージ食らった。よくないね、今。じゃあ。これ、なんていうか、よかった。そういう倒し方かーいって言いたくなるな。うい。さっき目の前に出てきた時はめっちゃ焦った。あれここってさっきの場所か。さっきの場所やのにもかかわらず敵が多くなったわ。ここの紐は切れてもたのか。なるほど、上に登らざるを得なかった。これなんだと思ったけど、どうでもいいですか。上にあったら、上のゲットして、登ったらいいかな。マシンガンのですね。それで、サンマシンガン早く使いたいな。絶対強い。あとは、ちょっとね、これ何回このシュートのアクションしてるの？下に降りる？降りてどうするのあんた？上に乗って。あ、よかった。ちゃんと。落ちるかと思った今。カナさん、足を滑らして死亡とかいう一番虚しいパターンが発生してる。あのクレーンを倒せたらドアを破ることができそうね。あ、待って待って。進める前にクレーンちょっとやめて。まだか、もうちょっと先に行くのか。私の力じゃ無理。いや、さあ分かってるけど。もうちょっと先か。そうです。これを。はい。どうぞ。じゃあ、さよなら。
かった。さよならして。あれどうしてるかなと思ったら、こうせんかったし。頑張れー。ぐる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 。綺麗な人力。発射っていうのは本当にすごい。よし、はい、あとはいってらっしゃい。はい。ごめん。いってらっしゃい。落ちる。落ちなんて。落ちて、はい、いってらっしゃい。はい。あれなぜあれ今まで、あ、ちゃうんか。ここで引っ掛けた上で、もう一回移動しながら。やったわ。走ってけ。この像は不死の預言者に違いないわ。そうなの。死の預言者、あんな形なの。これはシリアの砂漠から信者たちを大移動させた時の壁画だわ。彼らはひっそりと谷に移り住み、巨大な都市を築き上げた。聞いてじね。都市とそこに住む人々を守るため、預言者は戦士の部隊を結成した。でもこれは何を表しているのかしら。彼らが持ってるのは神秘の源じゃない、何か別のものよ。一体何なの。戦士たちは預言者のためにアトラスを作り出した。いかなる時もこの都市とその秘密を知ることができるように。都市の地図だわ。神秘の源まで導いてくれるかも。ねえ、賢いよね、やっぱね、ヒロインね。ララさん、賢すぎて話ついてけんよ。基礎知識がないからね。とりあえず僕は黄金を集めるということでね。いうところで、どっちに向かったらいいの？なんかあるな、ここまで。ゲットゲット。あっちね。これさっきの入ってきた道で、こっちに行きましょうと思ったら、あれ、道がない。さっき入ってきた道が向こう側やね。だからこのまままっすぐ。反対向きや。真後ろ。ね、こっちに進みましょうということで、
だってこの場所がまだ無事に残っているのがすごいわ。いやね、めっちゃ罠があるね。めっちゃ罠やね。損傷してるけど素晴らしい芸術性だ。あいだー。あ、でもなくてもどっちでもいけるな。あ、またこの海エリア。ここ白いよな、毎回こういう場所。右か左かどっちに行けばいいねっていう話もね、まあ、刺さってまでまた死にそうになるので。もしかしてそんな潜らんでもよかった？ちゃんとラナさんに来て出れたね。本源まだ優しいのは、ああいう風な水の中のところに何もアイテムを置いてないから、すごい楽ですね。プレイヤーを明らか苦しめるためだけにあるやろみたいなアイテム配置がされてないのはすごい良心的。上に行きたいな。上に行かしてくれ。反対側が登れて、こっちか。はい、何もアイテムないね。アイテムありそうなもんやけどな。意外に落ちてないな。そう。何かいるのかな。いたね、やっぱり。そこで止まりなさい。こいつ敵になってるやん。どういうこと？安心して。ああ、そういうことか。私はトリニティじゃない。信じられない。まあ、そうや。あなたの仲間と逃げてきたジェイコブという人よ。彼はどこ？一緒だったんだけど鉱山ではぐれてしまったの。殺したんだ。違う、明らかにお前怪しいもんな。彼がよそ者を信じるわけがない。お願い、信じて。私は敵じゃない。難しいよ、それは。早く立ち去って。ソフィア、やめなさい。父さん。なんだと娘やったのか。もう会えないかと。君も無事でよかった。ソフィアを許してくれ。用心深いな。彼女の立場なら私もそうする。まあまあ。何か分かったの？ごめん、彼女の立場じゃなくてもそうするわ。備えなければ。この人はめっちゃ怪しい。彼女にはだって魔女の服装やで。この遺跡、預言者の都市が近いのね。来てくれ。あまり時間がない。武器を用意しろ。城壁の守りを固めろ。急げ。ラナのさ、服装突っ込まへん。奴らすぐ来る。どう考えても人数も多い。子供や老人はここにいたら危険だ。よし、地下墓地に避難させろ。のろしを上げ谷全体に警告しろ。素晴らお前しいわ。顔見えんかったぞ今。服装する顔見えんかったぞ。なんや、のろし上げたんか今まで。戦士を集めろ。村の上部で合流だ。戦士を集めてもらう。もういなくならないで父さん。やることはたくさんある。なんかジェイコブの年齢小すぎるんやけど。じゃあ40代かな思って手伝えるたけど、ことがあればやるわ。娘20代臭いし、めっちゃ若い時に結婚して産んでる臭い。あ、相手もいて巨大にね。谷を調査せよというね。ライフルやったー。ライフル発電機を修理するんだ。一度だけ送信信号を出せ。この地域の事態を知らせなきゃ。この花瓶、元は綺麗だったんだろうけど、誰かがいくつか穴を開けて土を詰めたわね。苗を育てるためかしら。お、そうだね。なるほど。やってみよう。お前たち二人はハリこんにちは。こんにちは。元気かい？どうやってここを見つけた？どうやってここ見つけた？ジェイコブに出てきてもらったよ。神のご加護。こんにちは。こんにちは。戦争になるわ。準備してますよ。元気よ。ソ連軍を追い出した時
奴らは何もかも置いていった。ほとんどがバラバラだから面白い宝物を見つけた。あのさ、足止めてさ、喋らしくせにガン無視するっていう。また厳しい冬がやってきた。生まれるものより死ぬものの方が多くなった。そして時とともに若者たちは落ち着きを失いつつ、ここにあるもの何としなきゃ。戦闘で矢尻を使うか。戦闘で矢尻使うの。もうかなり割ってあるわ。それにつける時間ってそれほどないかもしれないし。平たい鉄矢尻喋らせてくれね。と矢尻の方が早い。この穴の中入ったら死にそうやな。必ず守ると約束した。奴らが来たらしばら何かソ連軍の残した傷も言えないよ。めっちゃいっぱい喋ってるな、みんな。今日私が犯した過ちはささらなる過ちへと続く恐れがある。私はアーリャと共に過ごした今まで避けてきたことだ。彼女といると大変やな。こんなら喋れる。手伝いたいなら村の下の方に行く。手伝いたいならそうだがそこの仕事は悪いが話している時間はない。ないよな。それで十分だ。お、すごい信頼ができたからね。これならわかるわ。わかるんや。この方向に進むと金貨のありか。ありがとう、金貨ね。早速金貨いただいておこう。めっちゃあった。近っ。文献があるね。文献はちょっと見ておきたいなというか、これ羽か。どうでもいいや。足りないな。何とかしないと。鶏キャッチャー。助けてくれるとありがたいんだが。何か私にできることは。できるだけたくさんの塔を補強したいんだ。去年の洪水でほとんどがひどいダメージを受けてる。修理には取り掛かったが、谷からもっと物資を調達しなきゃならない。めっちゃ塔をパーソナル修理できスペースが近い。たら侵略者たちに対して有利になると思うんだ。それにこの古びた塔を上まで上がりやすくなる。手伝ってくれるかい？もっとあるはずだ。誰か探しに行かせろ。誰を送る？みんな準備のために村の下へ向かってる。今はこれで間に合わせるしかない。さあ、これで必要なものは揃ったはずよ。なんだと。その調子だ。物資をそのカゴに入れてくれたら俺たちが修理を終える。だけど残りの資源は湖のそばの塔に持って行ってもらわないといけない。俺はここにいるから終わったら戻ってきてくれ。そうなの。お、ジェイコブのよそ者を連れてきた。久しぶりだ。あかん。この鶏邪魔やな。そう。カゴに入れたら勝手に持ってきてくれんの。低い方の塔には行った？まだだけど待ってて。じゃあどこに鶏小屋あんの？これじゃないか。どこだ？周辺区域で燃え盛る炎の勢いはまだ衰えない。住民たちは予言の残りの木造家屋も日暮れには焼け落ちるだろう。悪いが今は手が離せない。他の地域と連絡が取れるように立つ。鶏小屋どこよ？溶接装置の燃料もこういう鶏小屋やったらいけへんの？鶏小屋がわからんよ。クソやろ。どこやろう？なんか開いてたりせんかな。鶏キャッチャーのチャレンジがここで発生してるから、ここにきっとある気がする。こっちかな？あ、ここか。多分ここや。もうちょっと先。この中が小屋やから。これでも小屋じゃなさそうや。こう登れば。鶏キャッチャー。ここで発生してるから、やっぱりこの中が鶏小屋臭いんよな。
鳥たちはどっか消えてしまったクソやろう。まあまだ、なんだよな、暇な時だね。ゼルダの伝説ばりに暇な時じゃない。あ、やっぱ移動の中あるんか。低い方の塔には行った？まだだけど待ってて。シニックチャレンジ。嵐で洪水が起きた。見張り塔がいくつか倒された。シニックガンっていう話じゃない。いや、ありそう。落ちちゃう。ララ、もしソフィアが何か失礼をしていたならすまない。大丈夫。あなたがそこにいてくれるだけで嬉しいわ。私の仲間は何十年もよそ者と戦ってきた。そう簡単には変われないんだ。準備に手を貸してくれないか。信頼を築くには一仕事必要だ。私にできることなら。全然関係ない場所住んでるけどね、今。お、マジか。めっちゃおるやん、クソやろ。嘘！一撃？マジか。そんな強いね、今の。弾もだいぶ使っちゃったよな。マジか。ちゃんとあれやね、毒やってやらなあかんね。完璧やな。干渉した今度は。弓矢だけで勝てる。やっぱ毒矢強いな。こいつは。やっとでも熊の皮手に入ったから、これで。これでようやくね、なんかアイテム的にも余裕作れるようになったね。一番大きいサイズの。ここは何もないかな。あれ？おかしい。今、右手側には何もなかったよな。ないよね。全部走って調べて。右回りに一周したけど何も入り口はなかったということで、そこの干し肉をまた切り落としようかな。お、なんかあれや、変な毒みたいな。めっちゃ毒じゃない。ゲット、アイテムゲット。スコアめっちゃ無駄に使っちゃったからな。やばいっぱい。あの先に何か。鹿いるね。お、マジで？
鹿倒したし、鹿の肉をゲットしておこう。上に行ったかってんのかな。あれは必要やな。トリニティが来る。マジでまだ何も進めてないけど。これ滑車登って下ってきてどっか変な場所で行くやろ絶対。なんかいろいろあるな。お前何のためにそこを今ジャンプしに行ったんだよ。なんもないの？あ、絶対あるよな。みんながたまたま見つけたよ。いけ。このパターンまたもやいるんじゃない？なんや、観光に来る。さあひよっこちゃんたち、文字なんて狩りとは何の関係もないと笑ってたけど、これがあんたたちの最初のレッスンよ。物事は全てつながっているの。私の言うことを聞けば。ドブネズミは持ってくんないわけだ。ドブネズミの狩るのが一番簡単やけど、ドブネズミは持ってくんじゃねえぞっていうふうに。ここはただ単にあれがあっただけですね。なんかある。あれ今光ってたように見えたんやけど、それ単純太陽にしかね。なんかいいやん。カギちゃんがいる。逆数とここら辺なんか適当にも歩いてるけど、これはゲットしておきたい。これなんやろ。まあいいか。金貨そこやな、きっと。大正解というところで、あとはサルベージっていうのは一体何なの？どっちやと思う？あれあっちか。上か。登れた。よしよし。これか。サルベージしなかも別だ。今日のレッスンは羽のある生き物を持ってくること。この谷の鳥は大抵昼間活動し、夜は巣に帰る。鶏持ってきたやつは落第やって。大きりしゃぼレベル4になった。あそこに行ったらイベントが進むと。ということで、イベントを進める入り口付近というのがある。おっと、ここね。しておきましょう。なんか喧嘩売ってくんのみたいな感じになってる。あんま関係ない？あっちに弾ある。わあ、落ちたら死ぬパターン。
カラスがいい。これをゲットして、さっき取った場所ですね。なんかいっぱい拾ってこいって言われてたような気がしてならないんですが、あれをどうやってつなげよう。絶対どっかつなげるべきなんですけどね。あ、ミスった。とりあえず登ればいいかな。ここ登ってこれだ。引っ張る意味はない。あー危ない。待ってまだ。あそこ絶対なんかあるよな。おったらね。関係ないか。ありそうだねんな。やたら見たらなんか、それがあるね。とりあえず、まあいろんなイベントはあったけど、星肉チャレンジまだ終わってないし、ニワトリキャッチャースルーしてるし、あれこれ文献あるな。上の。登るか、下の。文献は作ってる。あの上？あんな上？なんか登れそうな枝は確かにあるし、いけなくはなさそうだけど。ああ、よく上にあるんかも。全然ちゃう。谷の都市の住民には夜明けとともに攻撃すると伝えたが、我々は月の出とともに人間の盾を構えて前進する。西方の戦いにてひどいな。あ、この動いていくとね。モンゴルならなんかロシアやしな。ヘビーピストルのパーツ。ここにオプショナルテントあるんやな。まあ多分に確実にこの中やろうけど。入り方は？うまく見つけれなかったな。ありそうやのにな。まあいいか。ゆっくりしてるやん。低い方の塔には行った？まだだけど待ってて。低い方の塔ってどこのことから近道で降りていけそうな雰囲気がする。いってダメージ食らった。まあまあ自然回復に任せる。進めていきましょうか。
そらく空から来る。父さんが村の上部に戦士たちを集めて奴らの注意を引こうとしてる。子供や老人たちはアクロポリスの地下墓地に避難させておく。私もそっちに行く。敵は重装備なのよね。どうやって倒せっていうのかしら。まともにやっても勝ち目はないわ。奴らで早くダメ。奴らは最初の襲撃で私たちを潰したいと考えている。それをうまく利用するの長い戦いになるわ。生き延びるために奴らをゆっくり戦略的に消耗させるしかない。奴らに何もなくなるまで100回でも切りつけるの。その時になったら私たちに勝ち。今はまず火をつけて他人のみんなに警告しないといけない。今日は生き延びることが勝利。集められるだけの弾薬と物資を集めて全部洞窟と遺跡に隠すのよ。自分の任務が終わったら村の上部に集合すること。いいわね。了解。了解だ。じゃあ行って、預言者のご加護がありますように。こんにちは。こんにちは。こんにちは。何かトレードするよ。私たちが谷の上空に鬱陶しいのがいてね。あなたも見たでしょ。矢尻の先が尖ってないぞ。これこの男の人が女の子に出してる。これで射抜けるかどうかだな。今回はライフルも少しはある。元気？ジェイコブが信用してるなら。お前なんでインタラクトできるの？普通に喋れんの？そう。めっちゃ温まってるし、あいつ。ジェイコブと一緒に。なんかよくわからんけど、とりあえずこの谷の村を、谷の人たちを、高台ジャンプで、空中で素早く L 級をジャンプして飛び込みができるそうです。ワイヤーシュル。ちょっと先になったらいけるようなそういう話したいので、これで匂いが飛んでたら怒られるパターン。いやてかそこなんか絶対あるやろ。ありそう。お？珍しい動物ってあれ珍しい動物か。わあ強そう。逃げられた。もう一匹どこおるんや。まあむやみやたらに矢を使ってたけど、矢は向こうでいっぱい、ああしまって作っちゃったぐらい。何のためにこれを。燃やしてみたらいいかな。燃やす系ではなかった。引っ張って潰して中を焼いて燃やすんかな。アイテムをゲットしたはいいけどなんもないかな。
この中はなんかあれでしょね。味方いたよ。新たな文献とマップの位置、羽があって。ねえあなたならこの機械を何とかできるかも。どれやんこれか。なんやろこれ。あるからね、拾っていこう。あれなんでインタラクトしてくれへん。邪魔アイテムが。私たちで何とかする。ついに恐れていた日が来た。この谷の住民たちは大国の施設で何十年もの間待っていた。昨日の日没。めっちゃ動物おるな。なんかとりあえずこの緑になってる場所に行きます。引っ張っても何も起きない。引っ張ったら起きた。なんかこれは何？じゃあ、でもあれがでもあれがあると下と上でつなげれんのな。下と上でつないで難しいな。あ、ちゃうんか。ミッション遠い場所やったな。点検もしないでこんなもの谷には置けない。何をしたらいい？侵略者たちが新手の手段で私たちを脅してるのよ。無人の小さなヘリコプター、ドローンとか言ってた。攻撃はしてこないけどカメラみたいなのが中についてて谷の地形を撮影してる。そんなことされたら私たちが不利になる。ドローンをいくつか落とすことはできたけど、あなたならもっとうまく武器を使えると思うの。やってくれる？2、3機は落とせると思うわ。多ければ多いほどいいわ。終わって私のところに来て。急にドローンの音がうるさくなったな。2、3級とかで4、あ、そっちにもすごいな。まあ、金貨取りに行くついでにやっちまおうか。普通にやると使うし。珍しい動物がいる。トラップに。ちょっと待って。あれか。何やった逃げられた。うわ、やべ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 。やべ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 。やべやべやべ。なんで痛い痛い。やばいやばい。やばいよ。
一定時ダメージ与えたから逃げたが。しれっとトラがいたけど、トラどこに逃げたの？で、どこにドローンがいる？トラ逃がしてしまったのか今の。逃がすつもりなかったのにな。せっかくトラに出会ったのにな。でもガンガンポイズン飛んでかなあかんかったのか。あ、落ちていってダメージ。いやいやいや、それ死ぬって痛いって危ないって。よし。どこに行くのあんた。あと丸を押すっていうことを覚えたぞ。いや。こんな場所に星肉あったんか。星肉落としたら星肉自体ゲットできる？嫌かよ。しかも今一生懸命なんか伝って登ってったけど、そんなことせんでよかった。なんか今あったよな。ね、できた。お、やべ、あいつや、また出てきた。やばいよ、殺されるよ。ちょっと登ろう、とりあえず。あれ、あいつ自然脇か。くそ、倒すのむずいな、意外に。ちゃんと戦わなあかんのか。でも一回倒したいな。ほら。あれ、どこ行ったあいつ。ちょっと待って、せっかく毒矢使って倒そうとしてんのに、あいつ逃げるの早い。ヒ
危機管理能力高すぎて全然仕留めきれへんな。どうしようかな。殺傷能力高い。どこ行ったあいつ。いや。逃げるの早すぎや無理やな。一撃が高い武器ってもっと完璧に仕留めきる？いや、銃を撃った瞬間逃げるんか。やとしたら矢だけで戦わなあかんな。もう一回。逃げるのが早すぎるから、もっとこっちに引き寄せたらいいのかな。そしたら戦えるかな。来るちゃうな、やっぱ範囲が。やべやべ、トラやな、動きが。あ、やばいやばい。やばいやばい。やばいよ、ここ。戦うむずい。いえ、死ぬ。普通に。やべやべ。おう、弾がない。弾がねえよ。よっしゃ、勝ったやっと。だからこの自分の毒矢で死ぬ。ああ、矢だけで勝たなあかんっていう縛りか。強かったな。なかなか大変だ。まだ途中だけど、おそらく。あるよ、もっと途中ですよ。弾を無駄にしたんですよね。まあ、やー戦って勝ったから最終的にはいいんだけど。煽っていく。なんか言うやん、鹿がいたよ今。まあええわ。全部撃ち落とした。まあここまで戻ってきたし、上のところに行って報告してこようか。
使うって大変や。低い方の塔には行った。物資をもう一つの塔のそばに置いてきたわ。君のおかげでこれだけのものが手に入った。何や。侵略者に対して有利になるぞ。手に入るものは何でも使おう。この通り登ってごらん。この谷の景色がもっとよく見えるよ。俺本当にただつけてないな。調子はどう？どう？弓の使い方は知ってるのか？朝かな。なんだ？何を狙ってる？あそこか。よし。何を探してるか知らないが、戦いの後なら話を聞く。大丈夫。お前に用はない。こっちとら用があるのはこっちなんだな。キノコでも障壁とか今一瞬出てたけど、なんかあったんかな。あ、やばいやばい。え、マジこういうチャレンジがあったのね。で、集まり具合は？ゆっくり進む。サビでよ。一回登ってなんかないかな思ったんやけど、あれ見えへんな。うん。落とされるの無理やり。元気？あれが谷の周りをうるさく飛び回るから鳥たちが怯えてしまった。でもまだ水辺にはカモメがいるわ。上とか行きたいけど登り方がわからんな。あそこに確かに間違いなく行く術はあるのは。吹っ飛ばしたらなんか変な場所に行って消えた。嘘やん。よいしょ。ここはロープアクションする場所か。おー、いいしょ。ほい。なんか変な。バックバック。バックゲット、秘宝発見。あ、つなげれそう。あ、やっとこういう場所につながったか。これでつながったと。もう一箇所つないでおいてばいいんちゃう？あれつなぐ意味あるかわからんけど。
ったマジでやばいやばいやばい。逃げてったし。2匹はしばくあげた。5匹おった気がしたけどね。あ、やっぱそうやな。2匹、3匹は仕留めてる。変なまたクエスト見つけてしまった気がするな。ここいっぱいあるな。やっぱりね、チャレンジビビってしまったらメインクエストどうしたという状況になってるやん。下に何かあるはずだわ。そうですか。なんかありますか。信じられない。この建築は東方正教が台頭する以前のものだわ。ここで何をしていたんだろう。金でできた帯の留め金だ。装飾もすごいけど頑丈で機能的だわ。軍服の軍服につけてたらしいですよ。新しいベースキャン。ちょうどいいわ。ベースキャン発見した。サブマシンガンね、ついに使えるようになりましたね。というわけで、なんかのつけたよね。リプルショット貿易する。なんや、デスクラウドアロー。毒ガスの範囲広げられるともう自分が死ぬのな。もはや。ああ、これつけておくべきやったね、いっぱい。死体から得られる弾薬の量はもういいやって感じがするんで。ヒル回収をどうしようかな。ストロングメディシンとかすげえ強いからいいけど、ベルスランディングにしておきましょうか。ステルスする気全くないけど、大きなライフル弾のポーチが作れるようになった。でも今はどっちかっていうとリュックサックっすね。資源の量は明らかに足りないから。新しく作ったのが作れるようになったのがこれか。コスト結構かかるけど発射レートが上がりますね。ハンドガンとかライフルのゴールデンファングがやっぱり対クマ用に完璧なんですよね、これ。あ、でサブマシンガンね。発射レートが上がる。磨かれたレシーバー。移動速度の発射レートが上がればね、ガンガン何でも一部になると思うんですけど、長
マシンガンな強いだろうと思って使おうと思ってたんやけど、これあれか、これやったらアサルトライフルでいいか。ゴールデンファングはもっとリロール速度やらないやろ、上がるな。上がるな。だいぶ強くしないと厳しいな。普段使いするね。やっぱアサルトライフルは普段使いしやすいですね。ここは発射レートを絶対的に上げておく。ラッパー、ソーラーも上げて、新しいコスチュームが上の区間の探検があと普通ですね。あ、これか。古い古いにしたけど、まあ普通やな。まあ、今日はこんな感じで一旦終了します。はい。ご視聴ありがとうございました。ではでは。